どうもこんにちは、今回はですね、この車の中、軽バンなんですけども、この軽バンはね、ハイゼットカーゴっていう車です。で、今までですね、車中泊をしようということで、結構ね、いろいろこう、いじったりとかしたんですけども、今回はですね、ここにテーブルを作ってみようかなと思います。思いますよ。基本的にですね、この車は車中泊っていうことで、まずね、ベッドを作ってまして、一人用のベッドがあって、それを広げると二人用のベッドになるという感じで、一人で使うときはね、ここにベッドが置いてあって、で、ここにね、テーブルが置いてあります。収納兼テーブルが置いてあるんですけども、二人で泊まろうとするとですね、ここにあるテーブルをどけざるを得ないので、その代わりになるテーブルをね、なんとかしたいなということで、今回はね、テーブルを作ってみようかなと思います。まずね、説明をするとですね、ここの窓ですよね。一番後ろのね、窓なんですけども、ここにね、ちょっと来てくれる？僕。うん。ここにちょっと指を置いてみて。そう、これぐらいの、なんて言うんだろうな。ちょっと出っ張りがありまして、この反対側見てみようか。反対側も、同じようにね、出っ張りがあります。で、ここに木をね、やろうと思うよ、うん、こっちからここに木をつけるだけで多分テーブルになると思うよね、うん、でっけ、うん、ちょっとそんな感じでいってみようかな。これちょっと幅を測った方がいいんかな。ちょっと一回大きさ測ってみようか、うん、じゃあちょっと長さ測ってみるよ。これをこうしようか、うん、この長さから測りたい。こっちにやって、そうあ、どれぐらいかな。そうね、そんな感じ。端っこはそんな感じで、長さが40センチぐらいかな。40センチぐらいあったらいいんか。43センチ。こっちも40、ギリギリ43ぐらいかな。ここがね、43センチぐらいいけそうなんですが、この端っこの方がね、 R があるんで、一応40センチで考えてみたいなと思います。そして横幅を測ろう、うん、横幅の測り方はこれ持ってもらって、うん、こっちの端っこ、ここそうで端っこまで行って、えそれをビーッとそっち側、こっち、そう、長さとしては138ぐらいかな。とりあえず138センチの40センチで、切ってもらおうと思います。そういった木を用意してここに1回渡してみようか。うん、よし、ありがとう。じゃあ次はですね、ブルックリンアウトドアカンパニーっていうところのマットですね。これは、いわゆるですね、自動膨張式のエアマットになってるんですが、これをね、先日、ご提供いただきましたので、ちょっと使ってみたいなと思います。こっちが下だけね、広げてくれるかな、そっち側に。そうそして広げたらここやね、ここを開きます。ここそっちも開いてる、くるくる回したり、反対、そうこれで空気が入ってくれるけどね。よし、ちょっとじゃあこれで待っとこう。こんな感じかな。じゃあまあ予定ではじゃけど、どうなるかっていうと、ここにこう来る感じと、でテーブル、ここでテーブルにする。はい、ということでですね、こんな感じで取り付けてみました。138センチの長さの木の板で、幅がね40センチになってます。ホームセンターでですね、こういった、アカシアの修正材を買ってきました。厚みが15ミリで、長さが1825ミリの400ミリということで、1825ミリをですね、1380ミリに切っていただいているという感じです。ホームセンターでこれは切ってもらったんで、ちょっとね、まあ、厚みが結構あるっていうのとですね、この素材自体がおそらく、家のノコギリとかではね、切りにくいだろうということで、単純にね、
ホームセンターで切ってもらいました、1カットですね、1カットだけしてもらった形になります。しっかりテーブルですね。で、ただですね、なんて言うんだろう、もうほんとギリギリなんですよ。ギリギリな感じで渡してるので、ここの中にね、入りきらなかったです。最初この下からですね、この上まで、この間でこう斜めにこう入れていかないといけないので、さすがに入んなくてですね、しょうがないので片側、こちら側なんですけど、こちらの内張りをね、一回外しました。外すとですね、この中結構フラットになってますんで、まあ普通に入れることができました。で、逆に言うと、このテーブルをね、外そうと思ったらまたね、内張り剥がす必要があるので、まあちょっとね、おすすめはしないかな。めんどくさいですもんね。まあ、ただ僕がやりたかったこととしては、普通にですね、この車の中を、4人でも使える、後部座席を生かした形ですね。後部座席を生かした形でも使えるし、1人用、このベッドですね、1人用としても使えますし、こんな感じで2人用にも使えるっていうことで、人が乗るパターン、乗らないパターン、1人のパターン、2人のパターンって感じで、4つの使い方ができるような感じで作っております。パパ、何で？見て、すごい、なんか乗ってみようや、うん、どうだ、すごいいい感じ、うん、よいしょ、こんな感じでね、やったらいいかなと思って。うん、もう部屋入っていい？もう部屋入る、うん、いや、もうちょっと見たら面白いかなと思ったけど。お菓子食べとった。あ、お菓子食べとった。ごめんよ。それは邪魔したね。うん、まあ、こんな感じでですね、結構快適に過ごせるんじゃないかなと思います。そんなに重たいものは乗せられませんが、そもそもそんなに重たいものを乗せることもないだろうなっていうのと、まあ、ご飯食べたりするぐらいですかね。ご飯食べたりとか、そうだな。なんかここにスマホでも置いたりとかですね、そういった使い方を多分すると思うので、まあこんなもんでだいぶいいんじゃないかなと思います。こう足も伸ばせますしね、だいぶのんびりできますね。で、あとはね、持っていくものとしたら、多分冷蔵庫だったりとか、車載冷蔵庫ですね、車載冷蔵庫とか、あとはポータブル電源とかぐらいなもんなんで、まあ、そういう意味でもそこまでね、僕荷物持ってかないんですよ、車中泊とかで。だからまあまあ全然余裕で過ごせるんじゃないかなという感じがします。これでもね、360度カメラで見るとこんな感じになってます。またね、車中泊の旅とかやって、この辺にステッカーとかも増やしたいんですけどね。今回のこのテーブルに関してはですね、こう後ろのリアハッチを開けてこんな感じで過ごすっていうのを想定してます。まあ、車の中でね、普通に夜とか過ごすっていうのもいいんだけど、外ですね、外に行けるようになったら、このリアハッチを開けてですね、こういう感じでのんびり過ごしてみるっていうのも良さげですよね。よいしょ、ちょっとこれね、入ってもらって、よいしょ、すごい、よいしょ、ちょっとこれが邪魔やね。こんな感じにね、してみました。あ、こういうことだったんだ。そうそう、あ、そんなにぶらつか、これはまっとるだけなんだけどね。まあ、ちょっとこうは動くけど、まあ、そこまで動かんとも多分落ちたりはするね。こう引っかかっとるけどね。ほんとじゃあ、それで、あ、すご、今これ向こうは普通に家があるけど、うん、まあ、なんかどっか外行ってこんな感じで過ごすみたいな。ああ、まあこう閉めてね。そうそう、あ、まあ閉めんでもいいかなと思って、あの、気持ちいい時はね。ああ、寒い時は閉めるでしょ。そうそうそう、すごい。で、まあ、寝るときはこういう感じで寝るみたいな。ボクちゃんとね。そうそうそう。そしたら普
人でも全然いけそうよね。うん、ほんとね。うん、2人ならいけるね。という感じでした。3人はきついけね、ちょっとこれ。3人はもうちょっとね、うん、昼間にね、うん、僕とちょっと測って、大きさを、ぴったりじゃない。本当にぴったりよね。本当にぴったり、138センチ。へえ、すごい。ただね、欠点があって、これ外そうと思ったら、うん、1回ね、この中を、中っていうかその内張りを剥がさなきゃいけないんだけど、うん、まあそれぐらいかな、欠点は。あー、なるほどね。そう、それはちょっとめんどくさいけど、でもそんなにぐらつかん、うん、フィットしてて。そうで、このなんかね、エアマットみたいなのもね、あの前回ちょっともらったやつで、ああ見たことないなと思った。そう、これはこれでなんかかっこいいんじゃない。うん、いいね。うん、ということで机ができました。テーブルか。今度たこ焼きくんと行ってみよう。車中泊、家の外とか。家の外になる。ね。